リディ&スールのアトリエ、不思議な絵画の錬金術師。やるべきことは、君の瞳はマール貝のように深くて綺麗だ。どうだい、これから俺と恋のバカンスでも。すみません。ちゃ、また失敗か。なかなかうまくいかねえな。パパ、ダッサイ。マキアスナンパ失敗してやんの。げ、見てやがったのか。くそ、よりにもよってめんどくさそうなやつに。正直、ナンパの成功率高くないでしょ。どうしてわかるんだ。確かにうまくいったことなんて数えるほどしか。口説き文句がうるくさいからじゃない。君の瞳はって、何十年前のセリフよ。でもちゃんと本に書いてあったぜ。こう言えば女の子はイチコロだって。本に載ってる言葉だからダメなんだよ。女の子はいつも自分だけを見ててほしいものなの。ガキのくせにそれらしいこと言いやがって。ねえねえ、リリーはどう思う？マティアスがナンパを失敗する理由。え？そうだな、無職だから。無職？続けて。私はこんな時間から外をブラブラしてる会社の人はお付き合いしたくないかなって。あれ、リリってもしかして俺のこと嫌い？
なるほど、確かにそれは一理あるね。頼りがいがない人はちょっとな。いや、言っとくけど俺無職じゃないからな。これでもちゃんと働いてるからな。でも働いてるところ見たことないし、無職って思われても仕方ないと思うんですけど。うん、違う、俺は無職じゃない。無職なんかじゃないんだからな。私リディ、きつかったね。マティアスのことあんまり好きじゃなかったりするの？ううん、そんなことないよ。そんなことないけど、時々お父さんとかぶる。それでなんかすっごく納得がいったよ。さて、教会の方に来てみたが、ここらに美人さんはいないもんかね。お、さて、買うものは人参と玉ねぎと美味しいカレーを作っとしましょう。いや、そこのシスター、君すごく神秘的な美人だね。君の作るカレーはさぞかし美味しいんだろうな。一緒に食べればなおのことね。お上手だこと。こんなおばさんにありがとうございます。おばさん、いやいや、断るにしてももう少しうまい嘘を。あら、神に誓って嘘などついていませんよ。私50代ですから。50？ あ、おふくろより年上じゃねえか。いや、でもとてもそうは見えない。あ、見えなくてもそうなんです。だからナンパをするならもっと若い子になさい。あ、いや、年を聞いて諦めるのはナンパ師の名折れ。俺は君じゃなくてあなたのことが綺麗だと思ったから声をかけたんだ。まあ
では、こうしましょう。これから一緒に買い出しに行って、教会でカレーを食べる。ねえ、いいでしょ？ああ、じゃあ荷物持つの手伝います。ありがとう、助かるわ。それじゃあ、出かけましょう。おかしいな。どうしてこうなった？まあ、やっぱりナンパって難しいな。さて、行き先は？